2025年4月から6月に滋賀県では85カ所で 77.8 ヘクタールの森林変化が確認されました。日野町のこちらの場所では今回滋賀県で最大となる 26.4 ヘクタールの森林変化が見られました。多賀町では今回滋賀県で2番目の大きさとなる 2.7 ヘクタールの森林変化が見られました。